どうもピアキングです。今日はこのコースやっていきます。トロールギャンビット、手始めのトロールコースということでしょうか。でこれを作ってる制作者さんはですね、バグはないんだけど芸術的でとても楽しい罠を作ってるみたいですよ。なんとこのチャンネルでも有名なあのユートさんが騙しコースを作るきっかけとなった人とか、そうじゃない人とか、まあ僕もですねこの人のコースいくつか遊んだことあるんですよ。全て忘れましたけど、それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.81%。 いやしかしさ、前回のトロールコース見た？みんなそんなトロールコースに比べたらどんなトロールコースでも霞んで見えてくるんじゃないかなと思うんですけどね。開幕一緒やじゃん。おいおい待ってくれよ、これが芸術的って言いたいのかい？ただ度数を振らせてくれ。いやまだわかんないもんな。この下に行けば何かある？うん、すごく怪しいねここ。何があんのかな？何もないか。いやね、他の人のトロールコースしながら言う言葉じゃないと思うんだけど、前回のトロールコース見てない方絶対に見てほしい。そんくらいすごかったんだよな。じゃあこのドア入ってっていいの？下のドア出る。一旦この下行ってみようか。なんか嫌な匂いがすんだよなこの扉。下のドアに出るっちゅうことはないと思うんだけど、まあまあ入ってってみよう。あらえ、大丈夫？なんか僕の求めてる芸術とちょっと違う気がするんだけど。じゃあこれやめて。ナイス。そしてあ、わかった、このキノコを取ってあのフラワー取れちゅうことなんじゃない？いや多分そうだよ、このフラワーいりますみたいな。オッケーオッケーオッケー、無事戻ることができたね。そしてこの下に行けばいいのかな、でこの土管に入るみたいな。邪魔だ。そんな引っかからねえよ。なんなんない、さっきはどうせいなかったくせにさ。じゃあ土管に入ってってみようか。絶対このフラワー入れて甘いますよ。ほらほらほら、フラワーいるみたいなこと書いてるもんだ。そしてスピンして、ここはしゃがんでいこうか。当たらないでいけるかな、うん、無理だね。じゃあチビになっていきます。でこのカロンの甲羅吐きますからの上に行く。はいはいはい、全然余裕だってこんなの。もうちょっとピューみたいな。サンバ早く来てくれちゃってもいいんだよ。さあこのピンスイッチは、なんかめちゃめちゃぬるーく感じるわ。前回のトロールコースのが生きてるのかもしんない。これも難しいはずなんだよ、クリア率 1% 切ってたからさ。こんなの取らないよ僕。わざわざ自分から罠に引っかかりに行くなんてやめておくさ。さあよしこ行こうじゃない。うん、よしこ。おい乗れねえぞこの馬。よしこ、君の大好きなマリーがここにいるんだよ。なんでそんなにグレてるんだ。ディーヨシザウルスムチャクッパス。みんな知ってた？ヨッシーの本名ってティーヨシザウルスムンチャクッパスって言うんだよ。今までさ、マリオ、ルイージ、クッパ、クリボー、ピーチーとかずっと短い名前で来てるのに、急にティーヨシザウルスムンチャクッパス。どうしたの開発者、急に名前長いのつけちゃってさ。ティーヨシザウルスムンチャクッパスは覚えにくいから、ティラノザウルスチュッパチャップスで覚えて帰るといいと思いますよ。ここテスト出るからね。さあ下に行きましょうか。ピースイッチ踏んでいいのかい？あのスネを右に行くのかな。右に行くと見越して一旦このままキノコ。ぬるすぎるぜ。5秒に1回ぐらい罠を仕掛けてきてほしいもんですね。こんなんじゃ僕ちっとも壊れることなんてできやしないよ。じゃあこのドクロリュウと右に避ける。でこのキノコ様はとっといい。さあ土管に入らせて。土管に入れるでしょ。さあ中間ポイント。中間はないね。これまずいんじゃない？やめてやめてください。バブルの裏にピードアがあったんだよな。だからなるべく早く行こうか。ここのドクロリュウとかわします。そしてピードアが切れるより早くここのドアに入っていけばいいだけだと思いますよ。今度こそ中間あるんでねえの。中間あるで、ね、さあさあ出てくる。よっほほほほほ。さっで鍵取る、これ、まあ、取らないといけないよな。取って鍵ドア入ります。普通入らせてくれんのね。でも次なんか変わってるパターンなんだろ。なんだそれ。分かってるぞ制作者、わざわざ下にフラワーとスターを設置してるってことはここ下に落とすんでねえの。いやでも普通に行く以外ないよな。行けるんかい。でもさ、次ブンブンが降ってきたからあいつをどう避けるかと思ったけどいないんだ。じゃあ普通に行く。いやー隠しロケあるパターンだ。助けてそろそろ本気を出してきたってかい。いいじゃねえか、なら僕も本気で行かせてもらいますよって。ここのピースイッチを叩いたら何が起きる。ちょっと待って、なんだよその玉、こんなもんだ、たまんない。そういや最近ね、こんなコメントがめっちゃ来るんだけど、顔と声が合ってませんみたいな。そんなわけない。なんかイメージとしてはメガネかけてちょっと体の大きい人かなみたいな。ここは線の通り行くんだろうな。いやそういうコメントはね、いい意味で来るんですよ。こんな人が汚ねえ案を出すとか思わなかった。
いやでもね、僕写真あげてると思うんだけど、あんなね、環境だから届かないよ。スノーとかソーダとか使えば誰でも可愛くかっこよくなれるんですよ。だからあんなん画像詐欺だよ。いや違うんだって、ここちょっと難しくね、ちゃんと四角の場所に置けって感じでしょ。低重力だからさ、やっぱこうなっちゃうんだよな。オーケーオーケー、ギリギリいけた。でドグロリエットどうすればいいんだい。乗った瞬間すぐジャブしようけ、多分それでいいと思いますよ。パパパパ、正月とかさ過ぎ去ってしまえば一瞬だよな。あれ正月とかあったっけみたいな。学生のみんなもさ冬休みとか終わったら中間ポイントとかあるんじゃない。中間ポイント中間ポイントじゃねえ、中間テストとかあるんじゃない。なんだよ、まるでに犯されすぎてんだよ。さかなー、そういやさ、人生で中間ポイントとかマジで欲しくない。それだったらみんなどこにつける。まあ、僕だったら宝くじが当てるように中間ポイントを立てておくかな。考えがゲス。もうちょっとさ純粋な気持ちで中間ポイントつけようか。じゃあ中学生に戻ってこのバレの先に進めた。じゃあ中学生に戻った気持ちで実況やっていきます。ママ、このトーマスのラムネ買って。ダメよ、それ置いてきなさい。いいじゃん、買ってよ。いいじゃん、買ってよ。置いてきなさいって言ったの。僕が本当にこんなこと言ってないと思っているでしょ。保育園の頃ガチで言ってたや。僕のトーマス機関車は君にパクっちゃ。ガチで中学生の頃の話をすると、女子と話すのがめちゃめちゃ嫌だったね。嫌っていうか恥ずかしかった。話したいんだけどすごく恥ずかしくて話せなかった自分がいます。まあ今中学生の方はそんな方いるんじゃないのかな。ていうかこれは上に行けっちゅう感じ、右は行けないもんな。さあどかで入っていこう。これで中間ポイントにあるんでねえの。うん、中間が見えない。でもさ、男で姉ちゃんがいる人は意外と女子と普通に話したりすんの。すごいね。だから女性に対する扱いっていうか当たりがね、めちゃめちゃ冷たくなってたのよ。ああ、別にいいよみたいな。もうあんころの自分マジで殴ってやりたいね。だからみんな中学生の方、俺と付き合わないか。やべ、この動画を見てる花子っていう名前の人全員に告白しちゃった。当てれるな。分かってる分かってる、オッケーっていうのはね。さあここで会議を取って、花子こっちに来るなよ、頼むから。お前ダマだダマだダマだってなんだじゃん。ダマだ頼むなよって言い過ぎなんだよ。待って、中間がねえんだけど。はい、どうもこんにちは。さあ中間ポイントゲット。でここはオンオフをします。いやどうしようこれ。もう右下行くわ、何も考えて右下行きます。クッパクラーに乗ってみる。あ、これ乗れないパターンだ。多分そのままブラパンに当たるやつだね。さあ進んでいこう。残すはゴールのみだ。隠しロックはない。このピー取れるんかな。いや取れないよね。左は何もない。じゃあ下に行きます。さあどうするここ。前のテイクで一つだけ申し上げたいことがあります。全国の花子さん、すいませんでした。僕が調子に乗ってました。僕はね、トイレの花子さんと付き合おうと思ったらドクロレタ4人だって無理だよ。僕はね、トイレの花子さんだけでいっぱい。僕は中間ポイントもどきなのかい。いや待て、右にブラパンがいるんだ。なんだあのブラパン、何をしてくる。お前はただ落ちてくるのか。なんだそれは。扉を閉鎖された。よし戻ってきた。もう中間ポイント戻しなんかね、引っかからねえよ。で左下さ、コンボが出てきたよね。あのコンボをすぐに避けなきゃいけないと思う。だからここは右ダッシュで大丈夫だ。でコンボ、あー、ここまで行くんだ。絶対バネに弾き返されると思ったんだけどな。じゃあ降りて常に右ダッシュだね。ここまで来れば大丈夫だな。はいはいはい、そしてこれはなんだ。いや待って、叩いてよかったか。金魚ちゃん、そこでうろうろしないでここまで来る。生臭。じゃあハテナを叩かないで先に進みます。この上は特に何もない。もうそろそろねゴールも近いと思うんだよな。最後がちょちょちょ、またたたたたまたきゃー。こんなね床が見えないところでうろうろしろって言われても分かんないのよ。これは何。ピーを出せ、線香出せ。少し考えさせて、このドア入って右上の方行ったらいけなかったよな。で左押し一杯もしたらダメってことは何もしないでいいんじゃない。あ、これでいいのか。はい。うぜぇ、アナ君、お前とはもう終わったんだよ。完成に気をつけろ、完成に気をつけろ、完成に気をつけろ。オッケー。そしてこの、うわ、どうしようか、この8段ブロック。叩く、叩いてみようか。正解っていうこと。ピュアナ君、僕は戻ってきたよ、君の歌に。アナ君、僕の仲直りして DV だ。
あのさ、今日の実況よくわかんねえな。さっきから何言ってんだろ。え、あの PS1 埋めってこと？え、無理だよな。あ、わかったわかった。派手な音が出た瞬間 PS1 持てってことか。スピード勝負だ。いけるかマリオ。お前ならいけるはずだ。ナイスプービーちゃん。さあ、ここで PS1 を踏みます。そして土管に入ればいいのかな。上から何か降ってくるっていう罠がないんだよな。まあ、そこのところはね、安心して進めますよ。さあ、これは記録を出してきて取っていいのか。まあ、普通に取らせてくれたね。これはかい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 。恋恋してたらさ、ピー風船出されたって。これ絶対さ、バブルだろ。分かってんだよ、そんなことは。何度も出すな。じゃあここは急いで行こう。ピー風船が出されるからね。あのピー風船取らないように進め。いや、いる、いや、いらないよな。なんでいるって思ったんだろう。これは何。うっせえ。これ取っちゃいけなかったやつなんじゃないの。壊してしまうよな。あのドアに入れますねみたいな。待て、上野のか、もしかしたらまだ中間ポイント戻したか。よかったよパパ。みんな僕の予想言っていい？ゴールは意外と普通にさせてくれるんじゃねえかなと思うんですよ。さあ、ここゴールを見せてくれ。どうだ、ゴール見えたよ。え、これ上行く。いや、上は違うよな。だから下でゴール頼む。やったいや、本当に普通ゴールさせてくれたね。でもね、あのゴールバー左右どっちかにドクロリートが仕掛けてあって、上の方に連れて行かれるとかそんなあったんじゃないかな。まあ、ぶちかわせましたけどね。いや、バグとかなくても本当にすごく楽しめました。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースター一発目よ。ゴールは目の前33。めちゃくちゃサムネを見る感じ、目の前に砲台があって、シーソーの上にバネがめちゃめちゃ設置されてんのよ。でもね、あのバネの積み方をよく見ると、左右だけ縦横交互に設置してて、真ん中だけバネが全部立てないよ。これどういう動きしてくるんだろうね。それじゃあやっていこうか。クリア率は 6.66%。 いや、コース名にめちゃくちゃって書いてるけど、こういうめちゃくちゃのコース意外と好きだもんな。とんでもなくカオスなコースであってほしいね。さあ、始まった。この砲台、この砲台落ちんのね。わけわからんて。やばい、このコースめちゃくちゃっていうかはちゃめちゃな匂いがするね。とりあえず右ラッシュしていきます。あ、これ下からはいけないのか。いや、ちょっと待って、お前行くのか。誰、ガキに食われろ。っていうかさ、時間も10秒しかないんだね。とりあえず上に行ってみようか。上に行かせろよ。これさ、これ横バネがさ、ここに降ってきちゃうから、これ上からなかなか行けないんだよな。なんだそのコラボレーションは。上にどうにかして行きたいんだよな。だからこの端っこら辺でジャンプします。ジャンプします。ジャンプジャンプジャンプ、もうそのまま行っちゃう。早く早く早く、ゴールはゴールはいいぞ。バネだけだったらまだいい。ただこの方も結構邪魔になってくるんだよな。あ、これ下から行けるじゃん。そしてこれも右に行ってくれよ。なんでそんな意味わかんない動きして左に行くんだよ。これ下から行けるっていうのは分かった。そしてこのままゴール。あー、行き過ぎた。でももうゴール方法分かっちゃったもんね。なんならあのデカブロスさえも倒していきたい。もはやこれは運ゲーじゃないか。やる前から大体分かってたんだけど、このまま右に行っちゃう。右に、さあ右に行っちゃう。そしてデカブロスを倒してこデブロス。こうなったらね、絶対にあのデブロスを倒すまで僕はやめませんよ。これはなかなかいい調子なんでねえの。さあ、このまま右に行っちゃって、早く早く、あのデブロスを強い。多分さ、落ちた時デブロスはハンマーを出す仕組みになってんだろうな。だから一旦落ちて、ちょっと、ああ、ゴールしちゃった。ちょっとやり直していい？これ、あいつを倒してゴールするまで僕の気が済まないのよ。だから絶対に倒してみせる。ここで右を進化して一旦下で待て。そしてもうやめていい。もう一回クリアしたじゃん。やめていいかな。このテイクでクリアできなかったら僕はやめるよ。早く早くできる。そう、そしてどうにかしてあいつを倒してゴールできないのか。一発マリオ名人を舐めるんじゃないわよ。ここで左に行きます。いや、時間があるもんな。左、よっしゃいや、はちゃめちゃなコースでしたけど、すごく楽しいコースでした。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、1ドットの世界。まあ、トロールも一発マリオもしたし、ちょっと簡単なコースでもやっていこうかなと思います。で、これはね、ネタコースだと思うんだけど、1ドットって言ったらめちゃめちゃ小さいじゃん。そんな世界ってどんな世界なんだろうね。それじゃあやっていこうか。クリア率は 32.87%。 どうする、マリオが1ドットになっちゃったら。
いやでもさ、ニューマリとかでもあったよね、青いキノコ取ったら小さくなりますみたいな。ていうかこれオートスクロール、あーはいはい、このトゲベッドのトゲが一ドットっていうわけか。だからこれを避けながら行けっていうコースだと思いますよ。いやこれ面白い発想だね。今度は一ドットじゃねえな。何笑ってんだ、一人で笑いがドッと出てる、これが一ドットの世界っていうことですかね。いい、そんなつまんねえことはいいんだよ。まあもうちょっとさ、難しかったら面白そうだったね。下にレールがあってめちゃめちゃ速いですよみたいな、まあ、こんなんだったら一発でクリアできちゃうと思いますよ。まあ40秒だったからもうすぐクリアだと思うんですよね。あー、クリアだね。いやこの発想はなかったわ。じゃあ最後に何も食うんだよ。ナイスアイデアコース、ありがとうございました。そしてご視聴ありがとうございます。